今日はポルシェ体感初乗りです。もう待ちに待っていました。ラブカー TV 川口学です。いやー、これはね、つい先日私アウディ e トロン世界ナンバーワン EV と申しましたけれども、あっさりと世界ナンバーワンはこっちだやっぱりもうこれしかないという感じで、いやー、新しい車はどんどんやっぱり良さを塗り替えていきますよね。これはもう今本当に走り始めたばっかりですけれども、間違いなく EV 世界ナンバーワンと言えるそんな車になっているのがちょっと走っただけで分かりますね。本当になんかこう、なんかね、まあモーターで走行してるわけなんですけれども、静かで滑らかで力強いというのはもちろんなんですが、それが極めて高いクオリティでなんかこうスッと提供されている感がすごくあって、もうちょっと動かしただけなのにこれはやばいと思えるだけの、そんな感触に満ち溢れてますね。で、まあちょっとこの車のプロフィールを改めてお伝えしておきますけれども、まず3サイズですが、全長は4963mm なので5メーターちょっと切るぐらいですね。そして全幅は1966mm、さらに全高が1381mm、そしてホイールベースが 2900mm ということで、かなりのサイズのモデルということになるわけですけれども、そうですね、だからメッセスベンツの S クラスとかと比べても同じぐらいの長さはあるぞというところなんですが、要はそのくらい大きな車です。でもちろん車両重量もかなりのもので、この車2380kg ということですから、2.4 トンちょっと切るぐらいということで、まあ、相当ヘビー級だというのも分かっていただけると思いますが、組み合わされるモーターがやっぱすごいんですよ。前後にモーター1個ずつあって、いわゆる電動の4駆ということになるわけですけれども、最高出力がなんと625馬力、そして最大トルクが、これはあのローンチコントロール時のオーバーブーストになるんですけれども、これで850ニュートン発生するという、やばいですね。なのでもう動かしてる感じ、全然スルッと軽く動く感じがあって、とても 2.4 トンとは思えない、そんな感じのまず走り出しがありますね。そして当然モーターですから極めて滑らかに走り出していくという、そんな感覚です。もうなので本当にちょっと走っただけで、うお、これはすごいものに乗ってるぞという感覚が存分に伝わってきて、ここはね本当にだから感激するところですね。で今外苑の外周を走ってるんですけれども、いわゆる街中ぐらいの感じで走ってるんですが、乗り心地が相当いいんですよね。タイヤサイズは21インチなので、かなりの台形タイヤですし、当然運動性能を担保するためのスポーツタイヤということになるわけですけれども、乗り心地が相当いいです。もちろんサスペンションはエアサスなので、まあ、エアサスだから乗り心地いいよねとなるのは当たり前なんですけれども、通常のエアサスと違うのはふわっとした感じは全くないんですね。だから一瞬メカニカルなサスペンション乗ってんのかなっていう感じの、そのぐらいのピタッとした感じがあって、だけれども衝撃がほとんど来ないという感覚が、ちょっと異次元のだから乗り味ですよね。通常エアサスだと空気のそのたわみでこう割とふんわりした感じで受け止めてくれるんですけれども、この車の場合はピタッとしていて無駄な動きが一切ないですね。それでいて路面からの衝撃がほとんど伝わってこないという、だここのやっぱり仕上がり具合にちょっと驚かされるなというところです。先日もアウディ e-tron の試乗動画を公開しましたけれども、あれはやっぱりあの時乗った限りで今ある EV の中でも世界ナンバーワンという評価しましたけれども、まあ当然この体感あっさりそれを塗り替えて、なんかね、e-tronに比べたら当然スポーツカーっていう感じがすごくしますし、今実際に走っていて前後のモーターの使ってる配分が表示されてるんですけれども、ほとんど後ろなんですね。メーターのところに出てるんですけれども。なので、
なんか乗ってる感じ、ちょっと911を放送させるような感覚というのもあって、だここがね、あ、なんかこの車、生まれながらにスポーツカーだなっていう感じがすごくしてくるところで、もうそこがなんか大きく違うところですよね。なので、アウディ・イートロンも静かで滑らかで力強くて速くて結構スポーティーでと思っていたんですけれども、なんかそれをね1段も2段も3段も引き上げたような、そんな走行フィールと言える感覚がこの街中レベルで走っていて感じてしまうという、相当のだからポテンシャルがあるぞということを感じます。しかも、まあ、電子制御で様々に走行モードを切り替えることができるわけですけれども、今回面白いのはここに e スポーツサウンドという項目があるんですが、これをオンにすると、わかりました、今ちょっとボーっていう音がですね増えたと思うんですけれども、まあ、疑似的な音もつけるような、そんなですね、まあ、ギミックも入ってるわけですよね。なのでこの音がねすごいやっぱりちょっとこうスポーツカーのなんかこう感覚があるんですよ。実際に踏むとこのような感じで、ちょっとこう未来的なスポーツカーに乗ってる、そんな感覚すら受けるなという、そこは非常に面白いところです、この音ですね。これはなんか EV なんだけれども気分がすごく上がってくるポイントの一つと言えるところですね。さあそんなわけで、感激の街中の市場からこのままちょっと首都高にアクセスしてどんなもんなのかというところを試してみたいと思います。いやでもこの乗り味すごいですよ。もうパワフルならもう当然パワフルですよね。これローンチコントロールでオーバーブーストかかってなくても最高出力は625馬力あるので、もうこの時点でスーパースポーツという感じなんですけれども、でも乗り味はどのスーパースポーツよりも洗練されてるし、どのサルーンと比べてもピタッとしてるしという感じがあるので、なんかもう桁違いにいい感じですね。そういう意味では。ああすごい、合流とかもめっちゃしやすいです。もう本当にアクセルの一踏みでワープするかのような、そんな感覚すらある乗り味ですね。これはすごい。で今首都高入りましたけれども、首都高走っててもめっちゃ静かで、なんかもっとロードノイズとか入ってくるかなと予測してたんですね。というのもスポーツタイヤ履いてるんで、まあ、スポーツタイヤと路面とのですねコンタクト感で言ったらもっとさーっていう音が入ってきそうですけれども、本当にそれが最小限に抑えられていて、この辺りも見事だから、なんか乗った感じすごくポルシェのスポーツカーだなっていう感覚は受けるんですけれども、静粛性とか乗り心地とかそういったところ全部見ると、これはどこで比べてもその世界の高級サルーンに匹敵する、そんな快適性と居心地の良さみたいなものがあるぞというところですよね。だこれは多分今までの内燃機関の車では得られなかった感覚で、この快適性と圧倒的な動力性能の組み合わせ、もちろん運動性能も高いですけれども、それがなんかこう実現されている感じというのが、今までになんかこう体験したことのない乗り物という感じしますね。そのくらいなんかこう異次元な感覚の走りを持っています。で僕今ノーマルで走ってますけれども、ポルシェ他のモデルでもそうですけれども、ステアリングの下にダイヤルがあってドライブモードを切り替えられるわけですけれども、これでドライブモードをせっかくなのでスポーツプラスに切り替えますと、これが面白いのは今スポーツプラスに切り替えた瞬間にちょっとこうギアがぐんと変わったような感じの抵抗感が出て、まあ、回線とかもいろいろ変わるんですけれども、あ、もういかにもスポーツモードになったなという感じしますし、今乗り味も少し固めになってすごくダイレクトな感覚が生まれてきてるぞというのが分かります。で面白いのが、減速するとスポーツプラスだとブンっていう感じでブリッピングしてくれるんですよ。
これね、ちょっと本当に音なので聞こえるかどうかわかんないですけれども、減速した途端にブルッという感じで、ブリッピングを音でも出してくれてますし、おそらくちょっとこう振動なんかをつけてるのかなっていう感じで、このあたりはだから、モーターの車に乗ってるっていう感じではないですよね。本当になんかこう、内燃機関のスポーツモデルに乗っているぞという、そんな感じすら与えてくれる。それがスポーツプラスモードの面白さですね。これ非常にユニークなところです。で、この車はボディサイズ的にはもう5メーター近いですし、全幅も2メーター近いわけで、相当なサイズ感があるわけですけれども、それを走ってる時には感じさせないところがまた素晴らしいところですね。それは当然動力性能が高いというところでもあるんですけれども、まあそれ以外にもやっぱり車の中こう身のこなしが非常にギュッと詰まった感じというのがあるので、ここでもコンパクト感がある、そんなフィーリングを生んでますね。もうなので、アクセルを街中では全開にすることはちょっと厳しいですね。そのくらいの感じで。今ちょっと前が空いたので少しだけ踏んでみますけれども。おーい!すごいな、これ。ちょっとワープする感覚がありますね。相当に。なんかこう目の前の車との距離があっという間に詰まる感覚ですね。すごい。もうこれはやばい。ちょっとこれはまずいよ。すごすぎる。まあ0100キロ加速 3.2 秒ですからね。まあテスラモデル S もっと速いんですけれども、でももうこれで全然驚きの速さですね。これはだからサーキットとか行ったら相当に楽しめる車になってるでしょうね。そのあたりもすごく楽しめそうな感じです。まあ今回は本当にちょい乗りだったんで、この車のポテンシャルをなんとなく垣間見れたという感じですけども、でももう今の加速で十分分かりました。そしてシャシーに関しては当然ポルシェなんで悪いはずがないし、このエアサスのセッティングの仕方だともう相当にレベルの高いものになっていることはもう火を見るより明らかですので、そういう意味ではもう今ね、後ろにカメラマン乗ってるんですけど思わず笑ってましたからね、加速でそのぐらいやっぱりすごいっていうのが同乗してる人にも伝わるぐらいの動力性能というところですよね。これはちょっとね、僕実は911購入して来月に来るんですけど、これはね911もいい車ですけど、911とは違った意味で相当に魅力ある車になってるなっていうのはもう間違いないところですよね。まああとは僕はそんなにこう車いっぱい持てないので、この車たまに乗るんだったらバッテリーのこともあんまり考えずに運転できるとは思うんですけれども、まあ、さっきほどこの車を渡された時に 94% のバッテリーの残量があったんですけれども、その時点で360-370キロの航続距離だったんですね。で実際にカタログ値でも352キロから、380いくつから452キロまでの航続可能距離を示してるんですけれども、だいたい電気自動車ってその8掛けぐらいの感じなんで、そういう意味ではまあ300後半ぐらいの感じなので、だいたいのところには行けるんですけれども、やっぱりこの車楽しいんで、当然踏めば踏むほど電池の減りは早くなってくるというのはあるので、そこはだからちょっと悩ましいところですし、まあ、ポルシェみたいなこのぐらい容量がでかい車だと本当にバッテリーの充電を行うときに、まあ、急速充電で、まあ、ポルシェのディーラーには専用のチャージャーがありますけれども、そういったもので入れないと、まあ、すぐには入らないというところなんで、このあたりをクリアできればもう相当に素晴らしい一台だと思います。本当にいやー、でもなんか今日12月の7日ですけれども、今月の頭から先月の終わりぐらいで
これは相当すげえと思った車がやっぱりいっぱい出てきたわけですよ。例えばロールスロイスの新型ゴーストとかもその1台でこれは超絶やばいですねっていうことを話したんですけども、まだまだ来るかという感じで、今年はおそらくこれが多分年内で最後の驚きだとは思うんですけれども、これは相当にすごい車だと思います。そのぐらい驚きました。この後、まあ、次の人が待ってるんで早く返さなきゃいけないんで戻りますけれども、ちょっとね本当だったら戻らないでこのままもっと走りに行きたいぐらいですね。まあ、次ゴミちゃんなんで、ゴミちゃんに撮影させなければその分乗れるんですけれども、それはさすがに申し訳ないのでちゃんと帰りたいと思います。まあでも本当に体感ちょっと乗っただけで相当にスーパーな EV だということが分かりましたし、もうこれはもう現時点で確実に世界最高峰に位置する電気自動車ということは間違いない、世界最高の電気自動車と言って間違いないですね。もうね、これは本当だから誰もが乗ったら超感動する一台だと思います。静粛性の高さもやっぱすごいなっていうのがあって、これはアウディイートのも相当静粛性高いんですけど、あれと同じかそれ以上に静粛性が高く感じるなっていうところはありますね。そのぐらい静かなので、だこのあたりだからすごいですよね。高級車の概念が全部入ってるんですよね。もうめっちゃ静粛性高い、乗り心地がめっちゃ快適、ここがねもう完全に高級車の世界、もう言ってみれば高級サルーンの世界ですよね。そこに圧倒的な動力性能と非常に優れた運動性能が実現されているので、なんかこう今までのくくりではちょっと見ることができないような一台になっていると言える、そんな一台ですよね。というわけでポルシェタイカン初乗りしましたけれども、まあいい車だろうなっていうのはもちろん予測してましたけれども、ここまでビビるとは、ここまで感激するとは思ってもみない、そんな一台に仕上がっておりましたと皆さんにお伝えしたいと思います。というわけで最後までご覧いただきどうもありがとうございます。チャンネル登録いただければあなたの次の愛車が見つかるかもしれません。そしてラブカーズ TV では取り上げてほしい車企画ございましたらコメント欄にリクエストいただければと思います。それではまた別の車でお会いしましょう。ラブカーズ TV 川口学でした。